上級部隊指揮官の目となり耳となって偵察活動を行いたいです。本日は第10偵察隊のオートバイチームによる操縦技術の負担を紹介します。オートバイの隊員は様々な状況下においても負けない強い体力と精神力が必要で、どのような場合においてもそれを乗り越えていかなければなりません。そのため隊員一人一人高度なテクニックが必要になります。本日は操縦する隊員同士の息の合った演技をご覧ください。
としての息の合った迫力あるドリルはいかがでしたでしょうか。訓練前実証用をグランドに入れて本日使用したオートバイを展示します。これをもちまして第10警察隊のオートバイドリルを終了いたします。皆様の